はい、こんにちは、こんばんは、タカです。週末選挙ですね、この動画を撮ってる時にはまだこれ結果出てないんですけども、かなりの接戦になっているようで、もし自公連立でも過半数に届かないとなってくると、もしかしたら為替相場にも影響は出てくるかもしれません。アメリカの大統領選挙なんかと比べると、こう影響度はやっぱり小さいと思いますんで、まあ主にこう円相場に影響があるかどうかというところにはなってくるかと思いますけども、これはもう蓋を開けてみないとわからないですからね。まあそのあたりも踏まえて、まあチャートの方は見ていくことになるかと思います。あとは来週というか来週末ですかね。そこからまあ大きなイベントが本当に続きます。まずは来週末、雇用統計ですね。そしてまあ週が明けて、火曜日になりますけども、大統領選挙の結果が出てきます。この大統領選挙の結果というのはポンといきなり出てくるものではなくて、集計の早い週からポンポンと順に結果が出てくるんですけども、結構これタイムラグがあるんですよね。ですからその間こう為替相場、まあ株なんかもそうだと思いますけどもね、かなりこう変動が大きくなってくるかと思います。まあ、見てると結構こう面白いですけどね、トレードをしてしまうと、もしかしたらその変動、上がったり下がったりに振り回されてしまうということもあるかもしれませんので、そのあたりは気をつけたいところですね。あとはこの大統領選挙が終わった後も FMC、CPI と続きますからね、まあ、忙しい週になってくるんじゃないかなと思うんですね。ですから来週はその前ということになりますから、まあ、やはり意識したいのは調整ということになってくるんじゃないかなと思うんですね。まあ、かなりこう相場の方も荒れてくるかと思います。まあ、無理にやる必要もないと思いますんでね、見てるだけでも十分学びなんかもあるかと思いますんで、あまりこう無理をしないようにはしていただければと思います。では今の環境を見ていきたいと思います。10月も来週で終わりますんでね、引き足環境なんかもちらっと見ながら今の現在地をまずは見ていきたいと思います。まずこちらがドルインデックス、日足に月足を重ねています。月足ですからすごく大きなチャートになりますけど、実は10月、結構インパクトある動きになってないですかね。ドルがすごく強い、ただ引いて見てみれば結局もう数年間ずっとレンジですので、レンジの安値圏から買いが入ってきてるだけというふうには捉えることはできるかと思います。目指すはまあレンジ上限ということで、そう考えるとまだ上げ余地もあるということにはなりますね。はい、こちらが4時間足、週足を重ねています。今週もしっかり陽線と、もうずっとこうドルが強いですね。僕はここの下落トレンドの戻り売りというのを結構意識してたんですけども、なかなかこの辺りが売られてこない、強い買いが入ってきています。まあ、結果このレンジからも上にブレイクということになってくるんかなと思いますんで、まあ、戻りの高値は抜けてないですからね、まあ、そろそろこう上値重い場所には差し掛かっています。戻り売りを見てくる勢力まだ出てきそうです。ただもう抜けてますからね、現在この上昇を見ている勢力もいそうで、こういう勢力というのはやっぱり押し目買い狙ってきますからね、直近のこの流れを見てもね、すぐに大崩れというのを意識していくよりも、まずはこの辺りの調整ですかね、下がったらやっぱり買いが入ってしまうと、現在地は戻りの高値、上値が重いポイントと、来週の週末から大きなイベントも控えていると、なかなか手が出しにくい状況も、踏まえて考えると、この辺りで足場を踏んでしまう、動かないという可能性を、まあ、一番にまずは僕は考えたいですかね。はい、こちら1時間足、日足を重ねています。まあ、日足を見ていくともうとんでもなく強いですけどね、ずーっとこれ上げ続けていますけども、まあ、ようやくこう陰線もポッポと出てきていますから、まずは調整を疑いたいなと。調整、僕はレンジを疑うんですけどね、このチャートだと、まあ、こういったレンジが見えてくるかなと思うんですけども、このレンジ、ここの上昇に対してのレンジの値幅としては相当小さい、ですからもう少し大きな値幅の調整局面というのを僕は疑って見ていこうかなと思っています。これぐらいのサイズ感ですかね。そうすると今のこの現在地、まあ、ちょっとお高いところで揉んでいるんですけども、これは高値圏で足場を組んでいるイメージで今は見てるんですよね。ですからいわゆるこうドルはレンジの高値圏で、まあ、売りが入ってきてもおかしくはないかなと。ただこの売りがチャートを崩すわけではなくて、まあ、あくまで調整局面の高値から安値まで上がったり下がったりの流れの中のね、下落というのをまずは見ていこうかなと思ってます。ただこの高値ですね、この高値を明確に抜けてくると、これはまた次のトレンドが生まれてしまう可能性も見えてきますので、気をつけないといけないですね。まあ、金曜日なんかの動きを見ていてもね、ドルやっぱり強いなというふうには確かに思うんですね。まあ、思いますけども、ただ実はまあ水曜日のつけたこの高値まだ抜けていませんので、上がればまあ高値圏からの売りなんかも警戒はしないといけないかなと思います。目の前にあるこの強いドル、やっぱりどうしてもこう下がれば買いが入ってくるんですけどね、まあまりこう高値圏でね、安易なドルロングというのは気をつけたいかなと思うんですよね。
まあ、このあたりは冷やし環境で見てますからね、ちょっと抜けるとか、まあ、そういうことは全然ありそうですけども、特にドルインデックスに関しては、まあ、104ポイントを超えたところの、このあたりの高値警戒感というのは、まあ、常に持って来週は値動きを追っていこうかなと思います。はい、変わりましてこちらが円指数になります。日足に付け足を重ねています。今月の円指数も大きな陰線になってしまってますね。それなりにこう買い戻しが進んだとしても結局はもう売りが強かったという月にはなってしまいそうです。まあ、流れもこう下を向いてますからね、戻り売りが入ってきてるなという印象。まあ、安値を割ってくるかどうかはこれはわからないですけどね。ただこのあたりまでの下落はまあこれは想定できるということになりますから、まあこれ言い方を変えれば下げ余地があるということにもなってはきます。もちろん下がれば押し目買い環境というのはね、この3ヶ月ほどは強かったですから、下がれば買いが入ってくるという流れもこれもなくはないと思いますけどね、ただ目先まだこれ円がかなり弱い状況ですから、円買いを見ていく際にはまあこのあたり気をつけないといけないと。あとはやっぱりこれ円相場に関しては週末の衆院選挙の結果というのも影響はしてくるかと思います。はい、こちらが4時間足、少々重ねています。そんな中で、まあ、週足ですけどもね、押し目買い環境はまだあるかと思うんですけども、今週の週足、木金あたりで買いが入ってくればと思いましたけども、あまり買いも入ってこずということで、結果週足、下にブレイクですね。こうなるとこう、押し目買いの環境があるわけではありますけども、今メインに見ていくのはやっぱりこの短期の下落トレンド、やっぱり抜けてますからね、まずはこちら優先で見ていくということになってきそうです。波の起点までを考えた下落、これを考えていけば、まだ十分下げ余地もありますからね、次に戻りが入ってもまた売りを見てしまうという流れもありそうで、ちょっと円は上値が重そうな流れになってきましたよね。まあこれをひっくり返すとなってくると、まあ衆院選挙の結果とかね、そういったのでこうひっくり返ることあるかもしれませんので気をつけないといけないですけども、何もなければ下への流れは強く出てきそうだなというチャートになってますね。はい、こちらが1時間足、冷え性を重ねています。今週の水曜あたりですかね、自民の少し苦しい状況というのが伝わってきての、まあ、売りということになったんだと思うんですけども、ということはこう自民が敗北してしまうともう少しこう売りが出てくるんですかね。このあたり、ちょっとこうわからないところもありますけども、ただまあチャートの見ていくとも完全に下を向いてますよね。木金で一旦流れが止まってますから、まあ、このあたりも選挙の結果では変わってきそうですね。ただまあ先週の安値、割り込んでしまったらこれ売りトレンドの継続と、下げ余地も十分残ってるという上位足の環境もありますから、万円売り相当警戒ということにはなってしまいそうです。はい、変わりましてこちらが通貨の強軸チャートになります。これは10月に入ってからのトータルの通貨強軸になるんですけども、まあ、ドルの一強ですね。もうドルの一人勝ち状態ということで、まあ、ドルのインパクトを考えれば他の通貨にはこう売りが入ってしまいやすいというのはもうこれは仕方がないですね。そんな中でまあ踏ん張っているのがユーロとポンド、ちょっと崩れてしまっているのが円相場。豪ドルはもう買いが入ったり売りが入ったりとちょっとこうよくわからない動きになってしまっています。ただまあ強弱は出てますよね。ユーロポンドあたりは若干底堅いと、円相場はもう弱いということになりますから、仮にこうドルの強さを見ていくんならば、まあ、弱い円はポイントになってくるかと思いますし、もし仮にこうドルの弱さとかね、まあ、リバウンドみたいな、ドル売りを見ていくんならば、強そうなこのユーロやポンド、このあたりのロング買いというのを見ていくのも一つ面白そうではあります。はい、そしてこちらが1日の通貨の強軸になりますけども、金曜日も全然こう動かなかったんですけどもね、夜になってからこう動きが出てきましたね。僕もこのあたりから諦めてましたんで、この動きも全く反応できませんでしたけども、こういったこう動かない環境って気をつけたいですね。ほんとこう値動きとしては難しくなってしまいますので、トレードしていこうと思うんであれば、こういう環境ではなくて、まあ、しっかり動きが出ている環境、まあ、例えばこういう環境とか、まあ、こういう環境もそうですね。まあ、水曜日なんかほんとよく動いてましたけども、こういった相場というのはすごくやっぱりチャンスもたくさん出てきそう。逆にまあこういった相場というのは本当に難しいと思いますので、まあ、来週は調整の動き僕はかなりこう疑っているんですけども、そうなった場合、こういった値動き、こういった値動き、こういう値動きがまあ出てきやすいかなというふうに思うんで、そういう場面でこう積極的にエントリーをしていくと高値を掴んだりとか安値を叩いてしまったりみたいなことは起こりがちですんでね、そこは気をつけたいところですね。はい、では変わりましてこちらがドル円の日足、付け足を重ねています。今月の付け足もうちょっとで決まりますけどもね、高値から売りが、これ162円ですね、売りがドーンと入った流れを今月ようやくもうこれ一旦止めてきそうですね。サポートもまだ割れていないということで、まあ、これで明確に高値安では見えたんではないかなと思います。現在地真ん中なんですね。まあこう見てみるといいところで、いい場所に今収まっているのかなという気がします。来月の大統領選挙に向けて、まあ、この真ん中あたりに揉んでしまうのかなというのを僕は
メインシナリオとして考えていこうかと思いますけども、現在の環境はレンジの下から貝が入ってきてますからね、流れからは、まあ、下がったら貝が入りやすいという環境はあるんかなというふうに思います。はい、こちらが4時間足、収縮を重ねています。週足を見ても、もう波の反転見えてますよね。下落トレンド、このあたりで揉んで調整局面、この調整局面から抜けてきたのが、まあ、今週、先週あたりの動きになっているかなと。まあ、戻り売り環境がある中で、まあ、戻り売りが失敗したという、まあ、ショートが捕まってしまっているという状況ですね。見ていきたいのは、こういった上昇トレンド、まあ、このあたり足場と考えてもいいと思いますけども、今週はしっかり買いが入りましたんでね、まだまだ上昇トレンドは続いていそうだと。まあ、週足環境を見ていると、まだまだこう上がっていきそうな勢いは見えてきますから、まあ、やっぱりこう目先、下がってきたらこう買いが入りやすいという流れはあるんじゃないかなと思いますね。はい、ただ問題は日足ですかね。こちらが1時間足に日足を重ねています。まあ、こう見ても強いのは強いですね。ただこの辺りで一旦ちょっとこう流れが止まり出して、ただ下がってこなかったわけですね。下がってこないということは、まあ、ショートがすごく苦しい状況。そこからの、まあ、高値更新ということで、まあ、ショートが踏み上げられてしまったという環境が、まあ、若干こう環境からは見えてきますね。ただこれも一旦流れがまた止まっていますから、まあ、そうなると調整レンジを見ていくということになります。この高値を抜けてくるかどうかというのは、今のところまだわからないということそうですね。まあ、上位足の環境からもベースとしてやっぱりドル買いとか円売り、下がれば買いが入ってくるという環境、これを抑えたいと思いますから、締め買い狙いということになります。ただ高値でもガンガン買っていい相場かどうかというと、まあ、こういった強いトレンドでは今はないと思うんですね。調整の動き、さらに言うと、まあ来週大きなイベント控えてるということになりますから、例えばまあ高値抜けてまあ強いなと思っても、それを素直にね、こうついていくというのはなかなか難しい環境のようにも思います。まあ、そもそも来週難しそうだなという考え方もありますんでね、まあ、ここはしっかり下がれば買いと、そこをこう徹底していくような一週間ということでもいいんではないかなと思いますね。ドル円に関してはこの高値警戒感は常に持ちながら、でもチャートは強いというところを抑えたいなと思います。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。まあ、短期足見ても上げ下げ上げですけどね、ただこの辺りで、ちょっとこう上がってきて引けていますけども、この高値ですね、これを抜けたかどうか、もう今わからないと見ていけばいいんじゃないかなと思うんですね。ですから、まあ高値警戒感を持つ、まあ、売りも買いもしなくていいんじゃないかなというふうに思いますね。チャートはすごく強いので、まあ下がってくるかどうかはわかりませんけども、もし下がってくるんであれば、まあこういったサポートを利用して一回買ってみるとかね、割れたら投げて、またこういったサポートを意識して、まあ、買い場を探ってみるみたいな、こう押しを丁寧に拾っていく意識で、まあ、来週1週間ね、トータルで見ていこうかなと思います。まあ、このままスルスル上がっていってしまうと逆にこうやりにくいですかね。週末の雇用統計、来週の大統領選挙、そのあたりも視野に入れながら、基本的には調整の動きを意識していこうかと思います。ただまあここでちょっと難しいのが、週末に行われるやっぱり衆院選挙なんですね。まあ、この結果、まあ、当然円相場の方には影響は強く出てくるかと思いますから、ドル円の方ももちろんこれは影響出てくるかと思うんですね。来週の月曜日、用意どんでここからスタートしてくるかどうかもわかりません。上の方でスタートしてくるんなら、これは様子見でもいいかなと思いますけどね。押してきてスタートしてくるようだと、ちょっとこうガチャガチャしてきそうですからね。そこは気をつけたいところですね。はい、変わりまして、ここからは、株式市場、金相場の方を見ていこうかと思いますけども、ダウ平均ちょっと環境変わってきそうですね。こちらニューヨークダウンの CFD、日足に付け足を重ねています。今月の付け足、もうずっとダウ強かったんですけどね、気がつけば付け足毎点となってしまいました。陽線から陰線に変わったということですね。割れが重くなったということです。はい、こちらが4時間足、週足を重ねています。まあ、陰転の要因はもう今週の週足ですね。まあ、大陰線ということで、大きな売りがドンと入ってきました。まあ、まさに今調整の動きということになるんじゃないですかね。まあ、チャート自体はすごく強いですから、まあ、どこまで行ってもこう押し目が環境がね、なくなってくるというわけではないと思うんですけども、まあ、その割には押しが強い、下げのペースも速いですから、まあ、もちろんチャートとしては強いですからね、押し目買いというのは見てはいくわけですけども、まあ、ここで止まるとは考えない方がいいかもですね。それだけこう勢いよく売りが入ってきているという現状があります。この下落を今は見ていくことになるかなとは思いますね。はい、こちらが1時間足、日足を重ねています。まあ、日足を見ていくとサポート割れてきてますからね。まあ、上昇トレンドの押し目が環境とか、このあたりのサポート、まあ、当然意識はされてくることになるかと思いますから、まあ、流れが止まるとかそういうことはもう全然あるかと思いますね。ただ今は目先やっぱりもう弱いですよね。実は今週全部陰線ですからね。来週すぐにドカンと買いが入ってくることをイメージするよりも、まずは一旦流れを止める、そしてまあ攻防ですね、下がったら買いが入る、上がったら売りが入る、
まあ、もじもじしているうちに週末金曜日雇用統計を迎えたりもすると思いますんでね、まあ、そういうところからも来週は調整の動きを強く意識ですね、大きなトレンドをイメージは今はしないでいこうかと思います。はい、変わりましてこちらが日経平均の CFD 日足に付け足を重ねています。今月の月足上髭つけた陰線ということで、まあ、上値の重さも相変わらずですね、日経平均はダウと比べてもずっとこう上値が重いんです。なかなか高値は抜けていかないんですけども、ちょっと意外なのが、まあ、下に崩れてもいかないんですね。まあ、何度かこう下を試しはするんですけども、下がれば買いが入ってくると、このあたりはちょっとこう意外感がありますね。上昇トレンドの強さというところでしょうかね。調整のレンジというのが月足環境では見えています。なので、まあ下がれば買いが入ってくるという流れは、まだこう意識したいところですけども、まあ、今のこの位置が下がればの位置になっているかどうかなんですね。下がれば買いが入ってくるというのはもう少し下なのかなという気はしますので、個人的には日経平均の上値の重さはまだこう見たい、ショートをしていく場所探しの方が面白そうではありますけども、ただこれもね、選挙の結果でまあ随分変わってくると思いますね。はい、こちら1時間足日足を重ねています。水木金とも動き止まってしまってますんでね、もうこれは選挙の結果で随分こう環境結果というのは変わってくるんじゃないかなと思います。ポイントは下のサポートですね。もう近くに今サポートありますから、売りが入ってしまったら一旦のブレイクということにはなってしまうかと思いますので、まあ目先こう売りを見ていくような流れも出てきそう。ただ上位足を見ていくと下から買いが入ってきますから、いつまでもこう叩いていくというよりも、どこかで流れが止まってくるとまたこう締め買いは意識されてくることになるかなというふうにも思います。まあ、トータル的に言えるのはやっぱりこう高値、上値は相当やっぱり重そうだなというふうに感じてしまいますね。特にこう4万円前後明確な抵抗になっています。買われたところで買っていくというのは正直今のこの日経平均の環境は難しいかなと思いますから、買い目線で見ていくんであればもう下がったところそこ一択ですね。逆にこう売りを見ていくんであれば、まあ、こういった抵抗が見えればどんどん売っていく、まあ、上値重いですからね、こういった上値抵抗を意識してのショートということにはなってくるかと思いますね。はい、変わりましてこちらが金の CFD 日足に付け足を重ねています。10月も金相場も陽線で終わりそうですかね。もうずーっと強いですね。今年に入ってからも陰線出たのは1月と、まあ、6月、まあ、これ陰線と言っていいかどうかわからないですけどね、6月だけと、まあ、とことん強いということで、まあ、今も強いですからね、まあ、この流れをシンプルに追っていけばいいのかなというふうに思います。まあ、あまり無駄った見方をね、僕はする必要はないと思いますね。まずはおしめ買いでいいのかなと思います。はい、こちらが4時間足週足を重ねています。まあ、週足を見ても特にこう目立った動きしているところがもうないですよね。しっかり階段状になって、押しが入っては買いが入って、押しが入っては買いが入って、綺麗なチャートになっているかと思いますから、まあ、このあたりでもし流れが止まってくるなら次はこうサポートを探してまずは押し目買いと、やることも変わらないですね。はい、こちら1時間足日足を重ねています。ただまあ日足環境を見ていくと、今週は実は流れが止まっているんですね。買いが入ったり売りが入ったりと調整の動きで終わりました。現在地、これがレンジの高値圏、まあ、ちょっとこうやりにくいところから来週はスタートですね。チャートはすごく強いので、どこかでは買いたい、では高値で買うんですかという話で、まあ押しを待ってもいいのかなというふうには思いますね。ただまあ高値ブレイクも全然あり得るかと思いますし、上位足の環境からもショート、まあ短期的にはいいと思いますけどね、積極的にこう長い目線で見たショートを見ていくにはあまりにも今の環境というのは強いと思いますから、まあやっぱりメインシナリオはどこかで買いたいということになってくるんじゃないですかね。こういったサポートとか押しですよね、押しが入ったところをしっかり見ていきたいということになってはきそうです。はい、ということで、来週の相場ですけども、まずはもう選挙の結果ですね。自公で過半数取ってくるのかどうかと、これが取れないとちょっとこう相場として荒れてきそうで、まあ難しくなってきそうですけども、ただまあチャートとしては強い、まあというかドルが強いんですよね。なのでまあ基本的にこう買いが入ってくる流れを見ていくのは全然ありだと思います。まあ、日足環境でもしっかりこう階段状に上がってますからね、押しは拾ってもいいんではないかなと。ただ高値ですね、この高値、買いが入ったところで買いを見ていくかどうかは、これは慎重になりたいかなというふうに思いますね。来週の週末から、大きなイベントが本当に続きます。環境としてそんなに大きく動きやすい環境では僕はないと思いますんでね、まあ、ちょっとこうボラは出てきそうですけども、まあ、引いて見てみると結局レンジだったなみたいなね、そういった環境を意識していこうかなと思います。まあ、選挙結果は楽しみですね。皆さんも選挙行きましょうね。はい、では今回は以上になります。それでは来週も頑張っていきましょう。